いや、オートマトン強っ。いや、オートマトン。いや、オートマトン最強じゃねえか、この武器。めっちゃ光るの、そんで連携すると。あ、超気持ちいい。画面の前の皆さん、こんにちは、コデスナです。ということで、新しいバンドルが来てたんで、ご紹介させていただきます。まあ、早速なんですが、レッドリアクターということで、臨界突破せよ、このバンドルは、レッドレーザーの栄光弾を使用する設計図を含むということで、オートマトンの、そうですね、オートマトンのバンドルとなっております。こちらも第二次大戦かとは思えないほどの、バリバリの BO4 デザイン。バリバリの近未来デザインとなっております。まあ、普通にかっこいいよね。まあ、もはや日本国内ではね、こういう武器バンドルを紹介してる実況者すらね、本当にいなくなってしまったんですけれども、まあ、こういうなんか目玉商品的なバンドルはね、今後も頑張って紹介していこうかなというふうには思います。一応こっちの LMG の方も、まあ、レーザー光線というか、栄光弾が出るみたいですね。ということで、じゃあ早速購入していきたいと思いまーす。さあ、ということで購入してきました。レッドレーザーということで、アタッチメントはこんな感じになってますね。普通にこのまんま使っても、ま、使いやすいわ。まあ、オートマトン自体がね、そもそもブレ少ないんで、全体的にエイム速度の方にもアタッチメントを振っている中で、バレルなんかはこいつをつけてるんで、まあ、普通に扱いやすいアサルトライフルになってると思います。ニスコだしね。そして冒頭に動画貼ったと思うんですけれども、なんとこの武器、武器を眺めることもできますよと。未だにあの100式のさ、めちゃめちゃかっこいいバリアントとかも武器眺めらんない中で、まさかのこいつは眺めることができるっていうね。で、かつある程度弾を撃った状態からリロードすると、まあ、銃の先っちょがバチバチとね、赤い光というか、こう赤い電気みたいなのを発するみたいな感じになってて、正直今まで追加されてきたバリアントの中では一番クオリティが高いバリアントになってるかなというふうに思います。まあ、しかもオートマトンなんで、もしかしたら競技シーンとかでもね、このバリアント使う人出てくるかもしんないね。わかんないけど。まあ、とりあえずこの後実戦で使ってみてどんな見え方するか、まあ、皆さんが購入する際の参考にしていただければなというふうに思います。ルルルルシャッシュ。さあ、ということで、レッドスター使っていくわよーん。ここちょうど2歩で暗いところがあるんで、光ってるところも見せられるんじゃねえかな、というふうに思いますわよと。まあ、オートマトンなんで、普通に使っててもね、全く違和感なくというか、今、見てみたいな感じで光ります。めちゃめちゃかっこよかったでしょ、今の。ちなみにめちゃめちゃかっこいいっす。一人やりーの?なんかバレてたけど、一人やりーの?あ、もう一人やりーの?椅子変わったわけではないのか、これ。おい、こんにちはーす。変わったわけではないのか、これ。とりあえず、上から開けて。はい、こんにちはーす。おお、めちゃめちゃ追っかけてきてた。偉すぎる。OK、2枚やりーの?おお、なんか、いや、一石、あー、すごい。あー、すっごい。バイスコマジで急に現れると、わけわかんなくなるわ。とりあえず、軍用券出たんで。OK としますけどね。いや、オートマトン強っ。いや、オートマトン最強じゃねえか、この武器。めっちゃ光るの、そんで連携すると。あ、超気持ちいい。最後は全てショットガンが持っていくけど、超気持ちいいよと。あ、もう軍用剣使っちゃいましょう。軍用剣なんか若干弱体化したよね。ワンちゃんが倒しやすくなって、結構、こう、使われても猶予が生まれるようになったというかね、いい感じになった気がするわ。お、今の方、STG の。STG のバリアント使ってたね。いや、かっこいいね、マジでこれ。バリアントの中でも本当に群を抜いてクオリティが高いというか。まあ、今までのバリアントがなんで眺められなかったのっていう。そういう、今までのバリアントが逆に何だったんだっていう話になっちゃうぐらい、このオートマトンのバリアントクオリティ高えわ。OK、僕もやりましたよと。まだいるね。体出しておいで。体出しておいで。来ないと見せかけて来ないな。じゃあ俺から行っちゃうよ。うわ、来んのかい。いや、来んのかい。行った。何その、出た。相変わらず爆撃は綺麗に俺だけ持っていきやがるな。まあ、俺が地点に乗るってことなのかな。とりあえずめちゃめちゃ手前におると。手前にな。で、奥行きましょう。ネクストは向こう側だよな、確かな。さすがに。あー、強い。あー、でもなんかリス反転してる。草、ラッキー。リス判定、うわ、すごいバグってて中が見えない。なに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 、あ、そっちにいる。あー、すごい、何も見えない。あー、なんかやばいやばいやばい。このゲームの闇をみんなに見せることになっちゃってる。あー、すごい。何かをかき分けて、とりあえず中に侵入することができました。何かをかき分けてるんですけど、ここからね、一回が追っかけて見下ろせるけど、あの、どこにいるか分かりません。敵が見えません。あの、誰か助けて。あ、いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。
あーいらっしゃいらっしゃい、あーいらっしゃいらっしゃい、あーいらっしゃいらっしゃい、あーいらっしゃい、あーもうすっごい何も見えない、本当に何も見えない、本当に本当に何も見えないわこの2階。あーもう本当に何も見えない。マジかよ。味方さんが思いのほかやられ始めちゃったんで、また僕が頑張り直さないとっすね。終わったよ。謎の貫通ダメージマジでやめてくれ。マジで謎の貫通ダメージマジでやめてくれ。それはカバーさせていただいて、もう味方ってか自分の爆撃で死ぬ可能性が一番高いからなこのゲーム。奥まで行っちゃって、こっち来るかな、来そうだけども、いらっしゃいませ。でここはこの人しばいて上乗って、オッケーオッケー、建物の2階が治ってたと思ったらまだいたわ。この距離も問題なく抜けますよと。やっぱオートマトンはね、この安定性がレベチなんだよな。さあ真ん中なんで爆撃使ってと。まあネクストでだいぶ大量得点刻めんじゃない、ミカルさん。さすがにいいよいいよ、いい感じいい感じいい感じいいか、なんで勝てたの。わしかもめっちゃかっこいい、やっぱり連続キルすると本当にかっこいいわ。いらっしゃい、オッケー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 。まあでやっぱこうやって使ってみると本当 e スポでやっぱり一人は欲しいよねってなる理由もわかるというか、まあ確かにやっぱり一人いると戦い方が変わるよな、オートマトンは。めちゃめちゃ安定して、めちゃめちゃ安定してロング狙えるもんなマジで。さあもうちょっとめんどくさいんでワンチャン出しちゃいましょう。ワンチャン出したところで、フリーズしていく、ワンコー出したところでフリーズしていく、キルカメラもカチコチになっていく。いや待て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 、おザワールド使われたって。まあまだね、まだストライキからね戻られたばかりのはずなんでね、あの QA テスターの皆さんも、まあまだここからですよこのゲームの安定性はね。はい見えてますよ。さあ地点が踏まれてる、大丈夫、あぶあぶ踏めちゃう、踏めちゃいそうなんで踏んじゃいますと、踏めちゃいそうなんで踏んじゃいますと、踏めちゃいそうなんでワンコですと。オッケーオッケー、まあネクストでこれはさすがに勝ちだね。オッケー、俺が踏んでじゃあ最後はいただこうかな。まあでもマジでかっこいいよね、ほら暗いところだとこんなに派手に光るし、ぜひこれはガチでおすすめ、身をもってというか、なんか森なしでこれは購入おすすめできるバリアントになってると思いますわ。ということで最後までご視聴いただきありがとうございました。リバーイ獲物を振るヒーガー、まあ、ということでいかがだったでしょうか。まあ QA テスターの方たちもひとまずね、まあここからまだどうなるかわかんないですけど、ストライキから戻ってきてもらって、でまあ今回追加されたバリアント、今までのバリアントの中では一番クオリティが高いものに仕上がってるんじゃないかなというふうに思います。まあオートマトン自体が安定性あるアサルトライフルで非常に使いやすい武器にもなっているので、よかったら皆様ね購入検討されてみてはいかがでしょうか。ということでまた次回の動画でお会いいたしましょう。コレツナーでした、お疲れ様です。あーつーぱっ。